45度もいかずに、さあ皆さん、おっとこれはちょっと、おっと打ちました。これは最初に当たって大きくバランスを崩した。またね、上玉また面白い。ゆっくりと近づいてきて助かれる。だってもう土俵全体舐めてますもん。そうだね、止まる駒からすれば、私がこの駒対戦に初めて参加して初めて負けたのが、中原さんが作った猫パンチに初めて負けて、それに勝てる駒をずっと作り続けてきて、ようやく1位を取ることができました。まさにこの、最強駒決定戦の名にふさわしい駒が今回できたんじゃないかなと思いますので、ここまで応援してくれた運営の方々、会社の方々、本当に応援ありがとうございました。以上です。